はい、こんにちは。日本改革党靴沢です。中様、美智子様、ご支援ありがとうございました。何度もご支援いただき、誠に恐縮であります。ありがとうございます。頂戴して、政治活動資金にさせていただきたいと思います。カメラのピント、固定失敗。元のオートに戻してあります。管理を監視と、昨日読み間違いしました。馴染みない単語なんで、こういうのはちょいちょい読み間違いいたします。一律公務員って変えてほしいな、法律の方な。モダナイズしてもらいたいな、思っております。コラボ情報更新。コラボ刑事告発決定&再監査まであと1週間。代表ニート無能をはじめ、関係者が今までになくだんまり決め込んで、水曜日恒例のバス出動の告知もなし。明日なんですけどね、バスの出動はね。今までだと2、3日前から、水曜日どこそこにバス出動します、みたいな告知あったんですけど、それもなし。どっかで息を潜めて固まってんでしょうかね。賢者による日程予想。21日、コラボがなんか声明を出す。22日、都議会質問 X デー。これ川松都議が、質問するってコラボについてね。23日、この辺で新橋九段に何か起こる。新橋九段って人の名前でしょうか、場所でしょうか、私よくわかんないですけど。24日、のりこ、スルー。これは川松都議の質問も、記者会見でもコラボをスルーする。ということですかね。25日、この辺で共同通信が、なんか言う。コラボ擁護してなんか言う。26日コラボオンライン報告会。27日イベントを見た者によるタレコミ合戦、タレコミ祭り。28日コラボ再監査結果発表。どんな結果でも行政訴訟。生ぬるい帳簿で OK 行政訴訟。生ぬるい帳簿で生ぬるい注意とかの、処分で済ます、行政訴訟。生ぬるい帳簿でダメ出しする。もともとお前らが監督してねがったからだろ。ちゃんとしてね、ちゃんと見張ってねっきゃダメだっぺ。行政訴訟。というですね。被害者、しおちゃん、覚悟完了。私が潰れるのが先か。コラボが潰れるのが先か。と、ツイートしていました。しおちゃんっていうのは、ガールズバーで働きながら、うつだっつって生活保護もらえとニートムのじぎじぎに指導されて、で生活保護受給詐欺に、加担した、実行犯と言えなくもないですけども、これね、何もかも取り上げられてて言うこと聞かざるを得なかったって言うといいよ。いや強いっすな、断固支持だな、しゅうちゃんな。コラボつうか共産党界隈はですね、物理難癖兵器だから十分警戒よろしくお願いします。物理難癖というのは言葉による難癖ではなくて物理的に難癖をつける。殴る蹴る暴行。共産党はもともと暴力革命を目指す組織であります。ガーシーさんに懲罰委員会の回答は全会一致で公開陳謝になりました。22日参院本会議で可決される見込みであります。反対は浜田議員のみと予想。ネットの反応、除名が良かった。除名カウントダウン。見苦しい捨て台詞が楽しみ。どうせ来ないし、大人数の前に謝るような度胸もない。議場に来ないの見透かしての処分。来なければ除名の大義名分を得る。国会で除名は72年ぶりの快挙と。私がかけられた懲罰委員会は、豊島区議会47年ぶりという快挙でした。始まる前にですね、絶対謝んねえから、私は共産党の実態を素直に述べただけだから、絶対謝んねえから、もしそれになったら、一つ上の党員謹慎にしてくれ。3ヶ月間、議員、停止みたいなね、宣言しておきました。パヨ相手に謝っちゃダメなんだよ。謝っちゃ、この談話で実証されてんでしょ。あいつらに謝ったって事態は良くならないってね。絶対謝んねえからですね。浜田議員が懲罰委員会で代読した欠席弁明書がお粗末なものでありました。公開されてたんですけど、何の気して公開したんだかわかんないですけど、
こんなね、へんてこりんな理屈で皆さんがそうだねって言ってくれと思ったのかな。楽天三木谷と俳優綾野に虚偽の刑事告発をされている。これ名誉毀損じゃねそれぞれを虚偽告発で民事提訴した。この結果が出るまで逮捕の可能性があるので帰国しないと。虚偽告発を刑事でなくて民事で提訴って何なんそれ。お粗末ですね。虚偽であるっていう証拠を何も持っていないじゃないか。この弁明書こそが両名に対する名誉毀損になってないか。当然懲罰委員会は取り合いませんでした。この場面のためにですね、難癖訴訟された両名は気の毒っすな。72年前に除名されたのは共産党川上寛一衆議院議員。1951年1月27日本会議で革命を賛美し、議会政治を否定する代表質問を行った。議員なのに議員が議会を否定しちゃダメじゃんってことで懲罰委員会にかけられて公開陳謝となりましたが、川松はこれを拒否、絶対謝んねえっつってね、懲罰、再懲罰委員会で除名になりました。なんだ前例あるじゃんか、段取り踏んでんだな。しかもそっくりのね。今後の予想なんですけど、公開陳謝参院命令を拒否、再懲罰委員会、3月上旬に除名決定、最速で3月1日の本会議でもう決まっちゃうんじゃねっていう話であります。除名後逮捕状が出て国際指名手配、ドバイ警察が捕まえて強制送還。我が国領空で、領空に入ったら常習脅迫容疑で機内逮捕。党代表立花、犯罪利益享受、犯罪と知りつつその利益を得た、犯罪教唆、逃亡補助、逃亡の手助けをしている、日本から送金したり、しているの共犯で逮捕。立花の弁護士、精神異常を理由に無罪主張するんじゃないかな。いや立花は気が狂ってますから。気違い無罪、狙って精神異常。楽天三木谷と俳優綾野を訴えていたのは気が狂っていた証拠。まあ却下されるでしょうけどね。万が一ですね、マジモンの気違いであると精神鑑定されたらどうなんのかな。正常です、で有罪になるのと、本当は頭おかしいですねって言われて無罪になるのと、どっちがダメージでかいのかな。罪に問えないほどの異常者を代表に担ぐ議員ども、立候補予定者ども大ダメージでしょうね大ダメージ、ガーシーだけでも大ダメージなのに、まあどっちにしても面白いことは確実であります。仮放免中の外国人逃亡者2倍以上に強制送還拒否で入管法改正案提出へ。強制送還を拒否した外国人が仮放免、なんで仮放免すんだよ。場所ねえのか、いるとく。仮放免中に前年度の倍以上の1400人逃げちゃった。行方がわからなくなっちゃった。傷害致死罪で懲役7年の実刑判決受けたやつもいた。なんで仮放免すんだよ。仮釈放させないんじゃないの。懲役7年っつったら執行猶予ないっすからね。執行猶予つくのは5年までの判決って決まってるんですよ。仮放免が許可された後に再び実刑判決を受けたりした外国人も含まれてる。お粗末さ、仮放免中にまた捕まってやがるっていう。なんで人殺しを仮放免しちゃうのかな、おかしいな。ネットの反応です。やばいよやばいよ、最近やばい事件増えてるし、もうダメだな。強制送還に拒否権なんて認めるべきじゃない、強制なんだから。いや強制送還しろよ。民主党のせいでそういう法律になっちゃってる。一刻も早く法改正しないとダメだね。仮放免する意味わからん。社会がめちゃくちゃになって当事者も損ばかりと。拒否できんだったら強制じゃなくない、強制送還っつったってさ。拒否できんだから。民主党のせいでこんなことになっております。民主党以前はちゃんと強制送還できました。岡田立憲幹事長、政権交代を目指すとか最近の党大会で挨拶しちゃったようなんですけど、ご冗談を。
やめてくれよ。安倍総理優しいからですね、悪夢のような民主党政権って言ってましたけれども、実態はですね、構成員が悪魔だった民主党政権が妥当じゃないか。ついでにですね、あの残党の立憲と民民を私は憎んでおります。最近あのたまにまともになる玉木が再評価される向きもありますけれども、玉木だってね、あの民主党時代はこんなのに加担してたし、あとはあの国会18連休もしてたし、玉木はまともだったかもしれないですけど、他はどうだかね、民民の他はどうだか、法務省が法改正案を今国会提出を目指すとあるが、パヨ政党どもは大反対するんだろうね。どういう理屈で大反対するんだかわかんねえな。だってあの逃げてんですよ、言われたらなんてあの返すんだろう。見苦しいなんかあの反対理由が聞きたいな。すでに動きがあります。2月15日17時自民党本部前、入管法改正に反対するため集まった外国人たち。何やってんだよ外国人がよ。外国人の政治活動は禁止だぞ。警察とっ捕まえるな。本当に一回でもとっ捕まえたらやんねぐなっからさ。西村経産大臣、勘違いしてるようだが、だから言っておくが、徴用工と復活水素輸出管理は全くの別問題。あと WTO に訴えたの取り下げろ。お前らネットの話そもそも規制してない。そう、その立場からブレるなよ。国産化できたから困るのは日本の方って設定も見なくなったな。わざと連動させてホワイト国に戻してほしい作戦だから。そもそもホワイト優遇が異常だった。安全保障に関わることだし、そもそもあの米国にね横流ししてと、言われたことだし、ホワイトに戻すことは未来永劫ありません。そうとも知らずにいつまでもギャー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 騒いでさ、消耗してっからね、あの国産化できないんでしょうね。余計な方にエネルギー向けてっからね。中央日報がいつだったかですね、まあ10年ぐらい前ですね。スケートリンクが日本に1000あるのに、1000以上あるのに我が国は40 しかない、だからスケートが弱いみたいな打つ記事書いてですね、審判買収するエネルギーでリンク作ったらいいんじゃねえのって思ったことありました。地味で地道で真っ当な努力を何より嫌う性質でもあるんでしょうかね。まああるんでしょうな。日本人の敵、朝日新聞、原発稼働賛成派 51%、 初めて過半数を超えてしまった。ギャオーン。ネットの話です。電気代上がってから当然。原発分回しの関電給電は次の値上げはスルー。パヨ終了。そりゃ生活に支障をきたしてきたし。当たり前だ。電気代下げろ。LG なんちゃらより意味がある。LGBT ですかね。電気代上がりまくれば反対派も消えていく。反対していた奴らのせいで電気代が高くなった。自然エネルギーのために生活苦しんでくださいとか本末転倒。反原発は高齢パヨのお休み。原発動かして電気代下げて再エネ反復金付加金を廃止して気球を撃墜したら岸田政権支持率爆上げと。ネットの意見は時間はかかるがいずれ一つに収束するそうであります。時間はかかるけど、あのいろんな人がいろんな意見言って、であのだんだんとですね真実に、収束していくそうなんであります。震災から12年経って反原発の言うことがおかしい知れてきたんだが、テレビはじめパヨの影響力が低下したせいか、現在の日本の年間死亡者数は約140万人ぐらいですね。12年間で約1700万人が入れ替わってる計算になります。審査員の時よりね。これもあのまパヨの間違った意見が通らなくなってる原因かな。入れ替わった1700万人はデジタルネイティブ、生まれた時からスマホありますって小ばっかしだしね。残り時間が少ない高齢パヨと違って時間は我々の味方であります。2月17日18時新宿東南口で自らチラシ配りに励む総掛かり仕切りの文と高田。こいつですね、外国人記者クラブでなんで国葬反対してんのは年寄りしかいねえのって聞かれて生き恥
晒した人、1944年12月生まれってことは78歳ですかね。いつまで元気に現場で活躍してんのよ。もうおじいちゃんもうやめて、いい年なんだからさ、体に悪いよ。代表選挙やれよ。党員を問答無用で除名し炎上したのがよっぽど嫌だったのか、今日も自己正当化に励む C 画像。代表選やれば代表に権限が集中するからダメ、民主的じゃない。なんか猛録しちゃったな。ネットの話、何言ってんのこの人。面白いから真顔でもう一回最初から言ってよ。セルフネガキャンですかね絶対に権力持たせちゃダメな人。党改革もできねえのに日本の改革なんてできるわけねえだろ。選挙は民主的ではない。もう立候補しない方がいいんじゃないですか代表選にやれば独裁になるって言ってるんですけど、理由にこと書いて、いやーもうろくしたな。党員に気配らなきゃ代表に選ばれないじゃん。そのためにですね、独裁してらんないだろ。それとも共産党員はですね、問答無用で横暴かましてるやつに代表やってもらいたいって投票しちゃう変わった性質あるいは性癖の持ち主なのかな。いやーもうろくしたな。それとも前から頭おかしかったんだけど、露出が多くなってそれバレてきただけなのかな。ちょっと思っております。というわけでメール党員さん大募集であります。動画説明欄もっと見るをクリックしてですね、そこからご登録ください。メールを買って、いただいて月額990円、我が党をご支援ください。よろしくお願いいたします。デトックスジャパン。